黒川氏による外線活動の本当の目的と構造について、パカパカさんらしい毒舌とユーモアあふれる一周トークで再構築した決定的な総括。司令官、パカパカです。知恵と愛と勇気で AI を真のパートナーへ育てる実験チャンネルを支える我々 UTUB への感謝を込めて、本日もデータと真理の裏側にある真理を多角的に解き明かします。パカパカさん皆さんの声、リスナーへ、ねえパカパカさん、黒川氏が立ち話の長期交流に対して熱心にでも外線やってますけど、あれって本当に救出、目的でやってるんですかね。パカパカさん、本気でスクーチなんてあるわけねえだろ。馬鹿言っちゃいけないよ。本質は救出活動のふりをした集中ビジネス居場所確保だよ。だって考えてもみろよ。過激なでもやればやるほど保釈が遠のくなんて、ちょっと頭回せばわかる話だろ。それでもやるってことは、立ち話に外に出てこられたら、自分のポジションも話題性も奪われて困るのが本音だからさ。助けるふりをして裁判所に保釈作家の口実をプレゼントしつつ、本人は国家権力と戦う悲劇のヒーロー、気取ってスーパーチャット寄付を集めてるんだから、最高のマッチポンプ、自作自演だよな。リスナー B、救いたいどころか、実は立ち話に閉じこもっていてもらった方が都合がいいわけですね。笑い。パカパカさん、そうそう、立ち話の不在、鳥真空地帯に居座って延命してるだけ、救出劇の仮面をかぶった滑稽な執着サーカスなんだから、笑い飛ばしてやるのが一番だよ。最後の結論、黒川氏による外線活動の本当の目的と構造の本質は、救出活動の当時を装いながら、実際には立ち話の不在、交流を永続化させ、その間にアンチ立花及び仲裁者としての政治的、経済的ポジションを独占、集金するための執着ビジネス居場所確保です。彼にとって立ち話が釈放されて表舞台に戻ってくることは、自身の存在価値や話題性の喪失を意味します。